こんにちは。はい、泥棒建設がちょっと社員募集してるということで来ました。おー、いらっしゃいませ。いらっしゃいませ。今日、面接食べてる。履歴書を送ってくださった犬神コロ姉さんですね。はい、お待ちしておりました。お待ちしてます。めっちゃ飯食ってる。もう事前にね、コロネさんには、まあ、泥棒建設がどういった会社なのか、はい、まず面接に入る前にお手元にある資料をみんなで読み合わせしてから納得していただいて面接会場に移動していただこうと思いますので。え、そんな資料誰が作ったんですか？はい、え、社長が作りました。はい、こちら創業メンバーです。まず私、猫又おかゆ代表取締役 CEO 一番偉いさせていただいてます。わかりやすい、わかりやすい。CEO が何なのかよくわかっていません。顔がうさんくさい。なるほど。なんか顔がうさんくさいって言われてる気がするんだけど大丈夫かな。これあれじゃないですか、キャット偉いおかゆじゃないですか。あー、そうよ。こちら事業領域というもので、まあ泥棒建設、うん、結構幅広く事業を広げています。お、まあ、こちら建築、まあ、マインクラフトなんで当然行われる過程ですね、建築。はい、ですが泥棒建設は金融と不動産も営んでおります。始めましたね。金融、金融ですね。金融です、はい、金融です、金融。はい。どうされたんでしょうか。いや、なんか真ん中だけなんだろうと思って。あ、え、漢字がですか？違うよ。金融ってなんかいいことなのかなと思って。煽り入ってた。金融は、金融はいいことですよ。あ、そうなんだ。はい。じゃあ、OK。はい、いや、いいんだ。安心してください。はい、こちら、まだ続きまして、左上、はい、こちら、ラプラスダークネスの作った、このかっちょいい畑。そうだよ。紫になってます、周りの縁が。そうだよ。はい、そしてこの右側が、ま、今、建築途中の猫猫アイランド。うんうんうん、ちょうど昨日ね、マグマこれ敷き終わりました。うん、はい。マグマになってます。はい、マグマになってます。その真下が、みおちゃんの作った社宅。あります、はい。安全面で言ったらちょっとこの会社やばいですけど。え、安全面？そんなことないですよ。安全じゃないですか。え、うん、どうしてですか？だって畑の土が紫だし。違う、これかっこいいでしょ。かっこいいでしたね。これが美味しくなるんだよ。あ、美味しくなるやつなんだ、これ、ね。もう特別なオーラが出てます。そうだよね。ここ、はい、いずれ、みんな必死になんか言うじゃん。一番ブラックっぽいみんなでフォローしやすい。マグマは、うん、社長が、かっこよくてキラキラしてるからってつけたんです。趣味ですよね。そうだ、個人的な趣味です、マグマは。別に誰も逃げられないようにとかそういうわけじゃない。そうです、そうです。そんなひどいことはしてないですね。はい。なるほどです。はい、じゃあ次行きますね。納得してなさそうなの。そこで現在こんな人材を求めています。お、一つ目、思いやり。まあこれは当たり前ですね。泥棒建設に入った上でやはり思いやり一番大切なものです。はい、はい、次、うんうん、指集め。こちら、まあ、これから取り立てをするために指を集めた実績があるっていうのはかなりでかい。いないだろそんな人。いるんだな。いるのか。いるんです実は。次、圧。これもめちゃくちゃ大事。最後、うん、強権的。へえ、私ですか。あ、そうですね、ピンポイントでしょう。ピンポイントですけど、まあ、かなりいい方に今日来ていただいてるんじゃないかなと。でもこれは入社ということですか。そこでこちら。なんだ。ウェルカムトゥアワーカンパニーということで。無駄にかっけーのやべえや。我が社へようこそということで、ここから面接させていただきたいと思います。ちょっと待って、武器持ってないか。よろしくお願いします。違う、これ水鉄砲です。あ、水鉄砲ね。そうそうそう、はい、モデルガンのね、火を消すため。あんな方ね。はい、私はバインダーです。バインダーだわ。そりゃバインダーだわ。バインダーだわ。いいんだよ、武器紹介は。じゃあみんなマインクラフト戻ってきてもらってね。